青山渚の迷わず渚。なぎっこの皆さん、こんばんは。青山渚です。この番組は迷わずに青山渚自身の気持ちを素直に皆さんに伝えていこうというパーソナル系トーク番組です。皆さんぜひハッシュタグマヨナギとハッシュタグ迷わず渚をつけて X などでも実況しながら楽しんでください。マヨナギ、迷わず渚は全部ひらがなでお願いします。まずはなんと言いましても11月4日に豊洲ピットで青山渚ファーストライブ開放を開催させていただきました。参加してくださった皆さん本当にありがとうございました。イエーイ。ファーストライブね、楽しかったよ本当に。なんかこのマヨナギではさ、アルバムの開放の曲やるか知らんけどなんて言ってましたけど、まあ、全部やりましたねよかったよかった。今日はね、あのライブの感想メールがたくさん届いていますので、後ほどお届けしたいと思っております。今回もハッシュタグマヨナギ、ハッシュタグ迷わず渚をつけたポストで番組に参加してもらいましょう。何にしよっかな。今現在この瞬間ね、マヨナギを聞いてくださっている皆さんの全身コーデの総額知りたい。もしかしたらさ、家の中にいるかもしれないじゃん。ってことは多分靴代は入らない。ワンちゃん靴下履いてない可能性の方もいるし、お風呂で聞いてる方は0円ちょっとそれ知りたいかも。今現在の全身コーデの総額ぜひ教えてください。それでは最後まで迷わずお付き合いよろしくお願いします。青山渚の迷わず渚スタートです。青山渚の迷わず渚。皆さんからのお便りを紹介するふつおた渚のコーナーです。ライブの感想がたくさん届いています。それではご紹介しましょう。なぎっこのパンコさんからです。ファーストライブ開放昼の部に参加しました。ありがとうございます。1曲目のステップが流れた瞬間に、うわー、なぎちゃんのライブが始まったぞーという感覚になり、一気に引き込まれました。生バンドとの相性もバッチリで、どの曲も素晴らしくてとても楽しいライブでしたとのことです。ありがとうございます。続いてなぎっこのユートピアさんからです。待ちに待った記念すべきファーストライブ開放、昼公演夜公演どちらも参加させてもらいました。ありがとうございます。これから音で見せていくぞというかっこいいバンド演奏からの1曲目はステップで、歌詞にある通り、全て忘れてライブを一緒に楽しもうという強いメッセージが響きました。個人的にライブ当日の出発前にイラッとする知らせがあり、モヤモヤしていたのですが、ライブが始まってからはもう頭の片隅にすらなく、ワクワクした楽しい気持ちでいっぱいになりました。なんならライブが終わっても充実感と満足感で、悲しい知らせについてはまあしょうがないかと些細なことになっていました。本当に素晴らしいライブをありがとうございますとのことです。よかった、ありがとうございます。続いてなぎっこの戸坂さんからです。ライブお疲れ様でした。お疲れ様です、ありがとう。いろいろ感想を送りたいのですが、たくさん来ていると思うので僕からは1曲、6月の時点で配信されていた君と、番組でがっつりと曲に関するなぎちゃんの話も聞いていたし、その分曲自体も聞き慣れていたのですが、ライブで披露されるとまたこんなにも違うもんなんですね。正直ギリギリステップまでは耐えられたのですが、2曲目の時点で涙腺が崩壊しました。最高でしたとのことです。ありがとうございます。2曲目で泣いちゃったの、早くないありがとうございます。そう、ファーストライブの1曲目はね、ステップという楽曲で、今だけは全て忘れてさーっていうねフレーズから始まるんですけども、このね瀬戸りを組んだ理由も、もう多分さ、そのファーストライブに来るまでにね、お仕事終わってから来てくれる方とか、その学校終わってからとか、あのいろいろ頑張って乗り越えて来てくれる方が多いんじゃないかなと思って、嫌なことあってもこのね、あのライブ中だけはもう全部忘れてみんなで楽しもうよっていう意味を込めてね、そう1曲目にステップを持ってきたんですよ。それが皆さんに伝わってるみたいでよかったでございます。ありがとう。
続いてなぎっこのカシューナッツさんからです。ライブ昼の部を拝見しました。ありがとうございます。間近で見られるということで楽曲以上に表情に注目してみたのですが、アリクテッドトゥユーのサビの表情、シャドウの最後の笑顔など、瞬きするごとに違う青山さんがいて、一人のライブじゃないみたいでした。青山さんも言っていましたが、これがファーストライブってマジ？ここからさらに進化しちゃうの？って感じの一日でした。お疲れ様でした。とのことです。嬉しい。ありがとうございます。続いてなぎっこのストーブ太郎さんからです。ファーストライブ開放お疲れ様でした。ありがとうございます。生バンドの迫力やなぎちゃんの歌唱力の凄さに終始圧倒されて、気がついたら終わっていました。あら。特に印象に残ったのが昼の部のそよ風でした。落ち着いた雰囲気の中、ピアノの伴奏からなぎちゃんが歌い始めた瞬間に急に目頭が熱くなり泣いてしまいました。自分でも理由がわからないのですが、ライブに行く前仕事のことで少し悩んでいたせいなのかなと今は思っています。その後の吉田版のおかげで余韻は全て吹っ飛びましたがセカンドライブもやるんですよね。楽しみに待っています。とのことです。ありがとう。続いてなぎっこのあつしさんからです。先日豊洲ピットにて行われたファーストライブ開放に昼夜両部参加しました。ありがとう。ファーストアルバムの曲を全曲披露しましたが、中でも私はそよ風に感動しました。生のピアノとなぎちゃんの歌い方は情感が込められていてめちゃめちゃすごいし、2番のサビ終わりから感想ラスサビへの展開では風景や時間の流れまで感じられて、舞台を一本見終わったかのような満足感がありました。役者でありアーティストである青山渚ならではの最高のライブだと思いました。とのことです。ありがとうございます。めちゃみんな褒めてくれんじゃん。嬉しい。いやー嬉しいな。嬉しいですね。今回はアディクテッドトゥーユーとかシャドウっていう楽曲はね、スタンドマイクをスタンドマイクで披露させていただいたんですけど、これさ、なんて言うんだろう、リリーベとかでずっとねスタンドマイクを使わないでマイクを手に持ったまま動き回っていろんな楽曲披露してたので、スタンドマイクってどうやって歌うんだっけみたいなね感じになってましたね。リハーサルでもちろん使いながらやってたんですけど、実際に衣装を着てね、本番の衣装を着て照明を当ててもらって演奏の中やるのは初めてだったので、これみんなにどんな感じで映ってんのかなとかいろいろ考えながらね、表情とかつけて歌ってましたね。でもやっぱり自分で書いた歌詞だから、なんて言うんだろう、感情が込めやすいというか、いろいろ今までもいろんな曲歌ってきたんですけど、自分で作詞したからこそ好きに歌っていいっていう、自分の曲だからこそね、それができるのがなんかアーティスト活動の面白いところかなって思っているので、今後もいろんな歌い方していきたいなと思っております。曲ごとに主人公が決まっていると話していたと思うけど、歌うときはその人になりきっているのか、それとも青山なぎさなのか、うわーこれ迷いますね。うわ迷うよ。アディクテッドトゥーユーとかは結構なんていうのかな、あなたに染まりたいっていう感じの思いで、シャドウはもうこの恋忘れようみたいなね、大人な女性の感じなので、まあその主人公を想像しながらもたまに第三者目線の冷静な人物としても歌ってたかもしれない。そのフレーズによって歌い分けてたかな。永遠なんてたわごとねっていうね歌詞がシャドウの2番の終わりにあるんですけど、そことかは結構強い言葉なので、そのシャドウの主人公になりきって行ってみたりとか。だけど A メロとかって情景を描いてたり、なんていうのかな、その登場人物がどういうところにいるかとか、どういうことを思っているかっていうのを描いてるところが多いから、そういうところはあえて冷静に歌ってみたりとかね、表情あんまりつけないでとかやってましたね。これ考えるのすごい楽しかったです。続いてなぎっこの梅きっちゃんさんからいただきました。ファーストライブ開放昼の部に参加しました。ありがとうございます。バンドによる生演奏となぎちゃんの圧倒的歌唱力でどの楽曲も素晴らしかったです。ありがとう。特に印象に残ったのはやっぱり解放。バンドを従えて優雅に踊り歌い上げる様はまさに MV のままで、いや
それ以上にナギちゃんの魅力が存分に解放されていましたとのことです。ありがとう。続いてナギっ子のアイプルさんからです。青山なぎさファーストライブ解放お疲れ様でした。ありがとうございます。やはり何と言っても生バンド迫力が違いましたね。かっこよすぎました。やった。それに負けないぐらいなぎちゃんの声量の凄さにも驚かされちゃいました。幕開映像を挟んでからの後半ではライブのタイトルにもなっている解放が披露されましたね。衣装チェンジをして MV と同じ真っ赤で艶やかなドレスに身を包んだなぎちゃんも美しかったです。バンドのパートに新たにブラスバンドの楽器が追加され MV にシンクロするようなパフォーマンスは圧巻でしたとのことです。ありがとうございます。そしてもう一つ、なぎっ子のサンドラさんからです。ラジオで青山さんがライブはアルバムとセトリが違うというお話をしていた時に、こんな完璧なセトリを変えちゃうのとちょっと思っていたのですが、ええ、僕の負けです。ライブのセトリマジで最高でした。やったー。ステップこの1曲目で会場がさらに1ボルテージ乗ったと思います。そしてライブで聴きたいと思っていたウェイクアップが聴けて大満足でした。ウェイクアップはまさにライブ映えする曲で、ライブを聴きに来たというのがダイレクトで感じられる曲でしたとのことです。ありがとうございます。ちょっと今までさ、いろんなねメッセージ読んできたんですけども、ライブの感想めっちゃみんな文章長いねいつもさ結構さらっとさまとめてくれてるのがさ、もうみんな多分ライブ終わってすぐにメッセージを打ってくれてるんだろうね。もうドゥラーっていろいろ書いてくれてめちゃくちゃ嬉しいよ。え、これでもカットしてる？あ、そうなんですか。なんとカットされている。うわー、ありがとうございます。いやー、なんかこんな細かいところまで見てくれて嬉しいな。そうね、解放はこれも幕開映像があった終わった後の1曲目だったんですけど、まず幕開映像がね、ファーストアルバム解放の初回限定版 B、 吉田版ですね。浅草ぶらり旅という名のドッキリロケの振り返り映像だったんですけど、夜の部とかすごかったんだよ。最後にさ、幕開の最後に吉田を探せって言って、吉田電話さんっていうね俳優さんの身長とか体重とか公開されててで、夜公演の A 席前方の方かなに、アポロベイクルーザーっていうファンクラブのね先行で自分でチケットを当てて吉田が来てくれたんですよ。で、吉田どこだみたいになって、その幕開映像で吉田が出てきた瞬間に急に吉田コールが起こって、吉田吉田っていう、急に誰も何も言ってないのに急に会場全体が吉田コールになり、なんならそれで解放歌った後にさ、いろいろ他の曲も歌ったんだけど、そのね幕開映像について私が MC で触れたんですよ。そしたらね、吉田がいたの。それもたまたま本当にドセンターに吉田が座ってて、でうわーってなり、その吉田コールが夜公演の中で一番大きかった。ちょっと悔しかった。吉田に負けた。渚コール、そのアンコールの渚コールよりも吉田コールの方が大きかったのよ。ちょっとさ悔しいよね。ね、でもちょっとなんかね嬉しかったな。みんな楽しそうでよかったそんなね幕開映像もあり、解放ね、表題曲ですよ。これを解放の MV と同じドレスで披露させていただきまして、ちょっと嬉しかったのが、それに負けないぐらいなぎちゃんの声量の凄さにも驚かされちゃいましたっていうのが嬉しいね。そうね、結構私の歌い方って曲によって声量の使い方分けてて、普段リエラ のライブパフォーマンスの時はめちゃくちゃ声量を抑えてるんですよ。やっぱりレンちゃんのなんていうのかな、綺麗な感じの透明感のあるちょっと息が入ってるね、なんていうのか、密度が薄めの声にするときは声量を思いっきり出しちゃうと、それ青山渚の太い声の歌い方になっちゃうから、そうならないようにちょっと声量を抑えてやってるので、そう、それをこの青山渚としての歌にすると結構なんていうのかな、太めのね音圧で出す歌い方をしてるので、そこに気づいてもらえてとても嬉しいでございます。ありがとう。ということで皆さん、たくさんのメッセージありがとうございます。後半も引き続き皆さんからの感想メッセージ読んでいきたいと思います。
なぎっこのことをもっと知りたい、なぎサーチ 2020X。 X を使ってなぎっこの皆さんの生態を調査していくコーナーです。今回の調査内容は青山なぎさファーストアルバム解放で一番聴いている曲でした。早速皆さんのポストをご紹介しましょう。なぎっこのラムさん、一番聴いているだと幸せかもしれない、歌詞が染みすぎてしまった、ありがとうございます。なぎっこのゆういちさん、本当の気持ちかな、マジで好きなんよありがとうございますなぎっこのきさなぎみかんさん、ウェイクアップです。どれもすごいんだけど、この歌は一段と歌声に引き込まれますとのことです。嬉しい。続いてなぎっこのうちーさん、ボイス好きでめっちゃ聴いてる、歌詞を覚えるためにも。お、嬉しいね。これライブでみんなで歌えたからよかったな。そしてなぎっこのもっぽさん、アディクテッドトゥーユーを一番聴いています。ふわりさんの楽曲となぎちゃんの歌詞の両方がぶっ刺さりましたとのことです。ありがとうございます。そしてなぎっこのマニーウォレットさん、会社に行きたくない気持ちでステップ最高、よくわかる続いてなぎっこのひろさん、オールリピートで全曲同じだけ聴いています。ああ、そういう聴き方もあるね、ありがとうございます。皆さんかなりばらつきがありましたが、僅差で幸せ、本当の気持ち、君とが多かった印象です。毎回アルバム全体を聴くので同じくらいという意見も結構ありましたとのことで。そうなんだ。でもこのアンケートってまだライブを開催する前じゃないですか。これライブを経験した皆さんから同じ質問を募集したら違うね、結果が返ってくる気がする、って思います。特にボイスとかウェイクアップとか、あと新曲とかも多いんじゃないかな、聴きたいっていう楽曲だとぜひ皆さんたくさん聴いてくださいということで、ご協力ありがとうございました。次に調査するのは、今現在の全身コーデの総額教えてです。ハッシュタグマヨナギ、ハッシュタグ迷わずナギサをつけてポストお願いします。以上、ナギサーチ 2020X でした。青山ナギサの迷わずナギサ。では引き続き感想メッセージを読んでいきたいと思います。なぎっこのワップさんからいただきました。ファーストライブ解放、昼夜両部参加しました、ありがとうございます。お世辞とか冗談抜きで私の人生で一番楽しい時間でした。嬉しい。もうライブのことを思い出すだけで楽しい。ボイスで会場全体が一体になった瞬間とか、うわ、俺ライブに参加してるって思ってめちゃくちゃ楽しかったですとのことです。ありがとう。続いてなぎっこのタイさんからです。青山なぎさファーストライブ解放参加しました、ありがとう。僕はボイスという楽曲のメロディーや歌詞はもちろん好きなのですが、途中にみんなで歌える部分が入ってるのがもっと好きで、もう一回やってくれないかなと思ったら、まさかのアンコールでおかわり。またみんなで歌えたのがすごく嬉しかったし、あの時の会場の一体感はずっと忘れません。最高の思い出をありがとうございましたとのことです。こちらこそ歌ってくれてありがとう。続いてなぎっこのりんたそさん、ファーストライブお疲れ様でした、ありがとうございます。本当の気持ちの曲中の首をかしげるところでやられました。振り付けを考えたのももしかしてなぎちゃんでしょうかとのことです。そうです続いてなぎっこのせいやさん、ファーストライブ開放昼夜公演参加しました、ありがとうございます。なぎちゃんの表現力高い歌声に加え、生バンドプラスブラスセクションというセルフプロデュースでこだわり抜いたステージを堪能させてもらいました。さらに開放の音楽プロデューサーの木原さん直々に万末として参加されていたのには驚きました。夜公演が終わるまで泣かないぞと決めていたのに、昼公演の本当の気持ちで思わず涙が溢れてしまいました。夜公演も幸せをかみしめながらボロ泣きしていました。密かに夢見ていたあのステージ最高に輝いてましたよとのことです。ありがとうございます。ボイスの話が来ましたね。この楽曲はね、もともとライブでみんなで歌える楽曲作りたいなと思って、
作った曲なので、本番どうしようかなって、せっかく生バンドだから長さもね、曲の長さも変えたいですって私が言ったら変えれるんですよ。だから感想の、みんなで歌えるような掛け合いのところをもう2倍の長さにしてもらって、結構長く撮ってもらって、会場の皆さんとね一緒に合唱して、その声が本当に大きくて最高でしたね。なんかうわ生きてるって感じそうでさ、私もさどんどんテンションが上がっていくからさ、もっと声出せんじゃないなみたいな感じで煽ると、さらに皆さんの声が大きくなって、本当にね多分外まで聞こえてたんじゃないかなっていうぐらい大きい声で熱唱してくださって、ありがとうございました。あとは本当の気持ちのね、首をかしげるところとか、基本的に解放の振り付けとかも私がその日の気分で踊ってる全部。そう、 MV とかも振り付けはなかったので自分で表現していいよってことでね、毎回違うことやってます。本当の気持ちの本当の気持ちのところは右に首をかしげようかなっていうので統一してやってて、それ以外のパフォーマンスは多分昼夜も全然違うものにしているので、本当一度きりのライブって感じ、同じものは二度と見れないんじゃないかなって思っているのでね、一度きりのライブを大切にしたいなと思っております。じゃあ振り付けも一期一会その通りでございます。なんなら私はその時のテンションでやってるので、自分が何をやってるのか何も分かっていませんそんな感じでね、生のね、パフォーマンスだからできることを今後もやっていきたいなと思っております。続いてなぎっこのたくあんさんからです。ファーストライブお疲れ様でした。ありがとうございます。今回は中国からライブに参加させていただきました。嬉しい。今でも夢のような気持ちでいっぱいです。特に印象に残っているのは昼公演で幸せを歌う前のなぎちゃんの言葉です。その後歌を聞いた時、歌詞に心が打たれて涙が止まらなくなりました。これからもなぎちゃんの活動に参加するたび、その機会を大切にし、この素晴らしい時をしっかりと心に刻んでいきますとのことです。嬉しいな、ありがとう。続いてなぎっこのとうやさん。なぎちゃんファーストライブ開放お疲れ様でした。ありがとうございます。豪華な生バンドをバックに、なぎちゃんの素敵な歌声が響く最高のライブでした。開放でなぎちゃんの美しさに圧倒され、本当の気持ちでなぎちゃんの可愛さにやられ、幸せでなぎました。自分は現在海外在住で、久々のイベント参戦だったのですが、楽しそうに歌うなぎちゃんを見て本当に元気をもらいましたとのことです。ありがとうございます。なんと海外から日本に来てくださった方々からです。嬉しい、ありがとう。なんかね、その SNS とかインスタグラムとかね、X とかで、前日入りしました、海外から前日入りしました、でなぎちゃんのライブ見てその日に戻りますとか、そういう方結構いらっしゃって、もう嬉しいですね、ありがとう。いやー本当に嬉しい。なんかさ、ライブをね開催するってなって、セトリとか考えてる時に、みんな初めて来た方とか、私の曲を聞いたことがない方でも参加して楽しめるようなセトリにしたいなと思ってて、 MC とかもね、すごいうちわネタをさ話すのは楽しいんだけど、誰が聞いても楽しめるライブってまたそれとは違うのかなと思ってて、いろいろ言葉を選んで話していたんだけど、やっぱ幸せっていうね楽曲を歌う前に最後の MC、 結構長めの MC があって、そこでね今のその時思った率直なね私の気持ちを素直に皆さんに話したんですけども、途中でねなんかそう涙を流しながら聞いてくれる方がたくさんいて、でこの楽曲の最中も結構もう泣いてした、なんていうのかな、私の方見れなくなっちゃってる方とかもいたのよ。それに私も泣きそうになっちゃって、あ、絶対に泣いてはいけないっていう戦いが起こっておりました私の中で。そう、でもなんかそういった私の一言一言の言葉とか、その自分が作った歌詞の意味をねちゃんと汲み取ってくださってる皆さんが目の前にいらっしゃるって本当に嬉しいなと思ってて、なんかそういう姿を見て、あ、これからも作詞自分でやろうかなって思ったきっかけにもなりましたね。嬉しいな、いろいろ曲やったな。でもね、なんか後悔はないですね。本当にプロ中のプロの皆様にたくさんお世話になってね、
もう最終的に納得のいくライブ演出もできたんじゃないかなと思っています。本当いろんな方に助けられながらこのねファーストライブやっておりました。本当ありがとうございます。ということでなんとですねもう時間がないということで、本当は新曲の話、ファーストライブで新曲を初公開したんですよ。その話をしたかったんですがもう番組が終わってしまうそんなお時間になってしまいましたということで次週必ずたっぷりね新曲についてお話しさせていただきますので、ぜひその時はリアタイをよろしくお願いします。ということで皆さんたくさんのメッセージありがとうございました。青山渚の迷わず渚、そろそろお別れの時間が近づいてきました。ここで新コーナーのメール募集です。なぎっこの皆さんから送っていただいたテーマメールの中からナンバーワンを決める勝ち抜け渚を実施します。ということで初回のテーマはびっくりしたことです。皆さんがこれまでに体験したびっくりしたこと、驚いたエピソードなどを送ってください。ただしあまりにも悲しい驚いた話はちょっと寂しい気持ちになっちゃうので、できる限り笑える範囲のびっくり、結果オーライになったびっくり、嬉しいびっくりなどのびっくりエピソードをお待ちしています。メールアドレスはnagi@joqr.net nagi@joqr.net です。そして番組のアーカイブが文化放送 A&G 公式 YouTube チャンネルで毎週月曜に更新されますので、こちらもチェックしてください。マヨナギ公式 X には番組情報の他にもなぎっこの皆さんからのリクエスト写真もアップされます。今回のリクエストはなぎっこのケケさんからいただきました。リクエスト、腕を組んで部下がちゃんと仕事をしてるか監視してる青山渚。リクエスト理由は週の半分くらいリモートで仕事をしてるんですけど、家で一人で仕事してると全然はかどらないので、なぎちゃんにしっかりと監視してほしいですとのことです。うわー、これは助けてあげましょうということでぜひマヨナギ公式 X でお写真のチェックもお願いします。それでは青山なぎさ情報です。11月14日金曜日19時から21時54分放送、フジテレビ令和県民教育大学のナレーションを担当させていただきます。なんと今回ゴールデンタイムでございます。嬉しい、ぜひ皆様ご覧ください。そして11月4日月曜日、豊洲ピットにて開催された青山渚ファーストライブ開放の映像化が決定いたしました。本編映像はもちろんのこと、リハーサルや舞台裏に密着したメイキング映像も収録予定となっております。詳細は後日更新いたしますのでお見逃しなく。続いて12月6日金曜日に配信される新曲時が止まればいいのにのジャケ写が公開されました。今回もね作詞青山渚がさせていただきました。そしてラップにも初挑戦ということでドキドキですね。12月6日の金曜日同日の20時にミュージックビデオの方も公開されますので、ぜひ楽しみにしててください。ということで本日の放送はいかがだったでしょうか。本当にもう皆さんたくさんのねファーストライブのメッセージありがとうございました。全然もうほんのちょっとしか紹介できなかったんですが、本当に皆さんのメッセージで私はとてもなんか嬉しい気持ちになりました。ありがとうございます。それでは今回の迷わず渚はここまで。お相手は青山渚でした。またねー。